司会長のお話がありました通り、県政報告会を開催させてもらったところ、本当にコロナの第3波が来ておる中で、大変私も迷いましたけども、時期は時期でありますので、陳謝をさせていただきまして、なんとか最小限人数を制限して開催させていただきたいと、こういう思いで、後援会長にお願いしたところ、こうして開催させていただいたということでございまして、心から感謝申し上げたいと思います。またこの席に来賓として、古田知事さん、島市長さん、そして櫻井組合長さん、中村養蜂組合の会長さん、お忙しいとご参加いただきまして、どうもありがとうございます。おかげさんと私も、今、県政に皆さん方から送っていただきまして、8期目でございます。おかげさんと県政の場で、自民党の中でも、上から1、2、3、3番目で頑張らさせていただきます。これも一重にですね、今日までお育ていただいた皆さん方のおかげであると、心から感謝申し上げたいと思います。私は常日頃ですね、いつも心がけておることは、自分はバッジをつけておるのは、これ多くの皆さん方のものであると。己は地域の皆さん方のお使い役であると。そして、絶えず、いつも県政、県民のことを思いつつ、県政へ、県庁へ足を運ばさせていただいておると。こういう気持ちで日々頑張らさせていただいております。そういう中で、おかげさんと県の中でいろいろと皆さん方のご要望は受けたまっております。短期でできるもの、あるいは長期でやるもの、いろいろございますけれども、そういった少しでも安心安全な地域を構築するようにということで、仕事ができるようになったのも、これも皆さん方のおかげでございます。そういう中でですね、近々いろんな問題が発生いたしておりますが、とりわけ、新聞資料でご案内の通りですね、来年1月7日告示、1月24日、県知事選挙が行われます。この知事選挙で、いろいろと新聞を賑わしておりますけれども、少し皆さん方に真実をお話ししていただいて、話してですね、なんとかご理解いただけないかなと、こういう思っております。ご案内の通り、来年の知事選挙に、現職古田知事さんもご決めでありますけれども、このご決めを集大成で頑張りたいと、こういうふうに先般、出馬表明をされました。この知事選挙におきましてですね、実は10月の後半から、ある県会議員の一部の方々が、とにもかくも現職古田知事を下ろす運動を展開しておられました。理由はどうこうあれ、何でもいいで下ろそうと、こういう趣旨でございました。私はそこで、現職古田知事、何をもって誰を下ろすのかと、こう言いましたところですね、3つ言われました。何やって言ったら、多選であるということです。多選。それから、県会議員とのコミュニケーションがうまくいってないと。それからもう一つは何かというと、県職員の評判悪いと。こういう話でございました。とりわけ県職員の評判悪いという話は、OB の方々からの声が高いそうでございます。その3つの条件で、ことで、古田を変えたいと。こういう話でございましたので、私はその方に申し上げました。多選とは、何時から多選やなと。こういう話しました。そして、要は多選ということは間に合うからずっとやっていただいておるんです。間に合う人は一気に分かるよと申し上げました。そして、議員が多選を批判するもんじゃないんですよと。一般県民の方々がいろんな面で多選を批判されることはあり得るかもわからんけど、議員が多選を批判すること自体がおかしいんじゃないかなと、こう申し上げました。その先生に申し上げました。あんた何期目やって、13期目やと。ね。議員が多選を批判することはないですよと。あんた13期やれたということは、あんたが必要だから13期できたでしょと。知事とでも一緒ですよと。いや、知事と我々議員とは立場が違うんですと。何が立場が違う
知事も県民から選ばれるんだ。我々も県民から選ばれると。たまたま選べる範囲が違うだけだって。知事は全県下。我々は地方から選挙区で選ばれておる。県民から選ばれることと同じですよと。そして選ぶのは県民ですよと。その知事が何かいろいろな問題を起こしたとか、そういうことあるならば別やけども、今まで我々自民党として知事が提案した議案は全て我々はどうしてきたんでしょうか。そしてあまり言うことで勘違いの話でありましたけども、自民党の要望はほぼ 100% 聞いておられる。で、何があかんのやと。こうしたら、ただ黙っておられました。それからもう一つ、県職員の評判が悪いという話でございますけれども、これは景気よく調べてみると、いわゆる退職者の方々の声が強いと思います。その退職者とは、古田知事さんが当選されたのは16年前です。少なからずとも、その前の梶原県政、植松県政の時に退職された方々は、古田さんをご存じない。だとするならば、古田知事さんが知事になってから、その後退職された方々が、古田知事を批判しておられる。こういうことであります。でありますから、私はよく考えてみると、その方々は逆恨みをしておられるんじゃないかなと思います。それは何かというとですね、古田知事さんが当選されたその年、その前、梶原県政の時に大きな問題が発生いたしました。不正式問題、裏金問題。これが梶原さんの時に発覚しました。当時、議会でも問題になりました。愛知県で発覚して、岐阜県も裏金はないのかと言ったら、議会ではありませんと答弁されたんですけども、結果的にはあったと。こういうことであります。その総額は19億1000万の裏金が発覚したと。でありますから、今度古田県政に変わると、その後処理をしなきゃならない。どうしても、その時の知事が後処理をしなきゃならない。当然、19億を打つのは我々の尊い税金でありますから、当然、その方々が使ったんですから、返してもらう。こんなことは県民にとっては当たり前のことなんです。しかし、その嫌と言ってはあるけども、仕事を時の知事はやらなきゃならん。こういうことで、古田知事は本当にご苦労されて、皆さん方から返還を求めてやった。それは面白くないというふうに捉えておられると思います。まあ、それの返還に2年ぐらいかかりました。それからもう一つ起きたことがですね、有権の財政難。これもですね、長年の事業、まあ、これは国は当時はイケイケどんどんでありましたから、いろんな事業をやったんですけども、それを、まあ、県もやりました。そして国から金を借りてやったんですけども、それを返済しなきゃならないんですけども、その返済問題で、当時私ども議会では、梶原さんの方から健全財政、健全財政って言われていたので、全くそうと思ったところが、現実的には借金が高くなる。それは何やというと、例えば一つの事業をやろうと思うと、国から金を借りたときに、それを5年返済で返済する計画、あるいは10年で返済する、そういう計画を立てるんですけども、それを5年で返済するやつを10年、5年先延ばした。10年で返済するやつをまた先延ばした。そういう手法であって、結局その返済するお金を貯めておればいいけども、全部使ってしまったと。それが借金が膨らんでしまったと。そういうことで、規制団体、許可団体になってしまったと。こういうことであります。そうすると財政立て直しなきゃならない。これも大変でございました。まあ、古田知事が決断を持って、新たなやる方策で返済に努力しておられました。特に一般の会社なら、倒産寸前の会社なら、社長をはじめ従業員が営業努力して、そして収入を得て会社立て直し、あるいはいい商品を作って販売して立て直しができるわけでありますけれども、観光庁はそんなわけにいきませんから、90% はみんな人件費です。
ですから、どうしても人件費を削減しきゃなる。だから、当時は知事自ら、職員、そして私どもも議員報酬を削減して、そして、頑張って、副団体から脱却したんです。でありますから、当然、当時の職員の皆さん方は給料を減らされる、ボーナスを減らされるということもあったんでしょう。しかし、それは至極当然のことなんです。公務員とするならば、我々の税金ですから、しっかりと県民のために働いていただく、苦しい時も我慢してやっていただく、それを逆恨みのような格好で、今、古田知事を批判しておられると。こういうことであります。それからもう一つはですね、議員とのコミュニケーションが悪いという。自民党議員とね、コミュニケーションが悪いってことで、別に私はそうに思ってません。コミュニケーションが悪かったら、我々から知事に言えばいいんですよ。それも言いません。ただ、コミュニケーションが悪いというだけの話。要は、その3点で、ただ、古田知事を下ろそうとしておられる。これは私は本当に納得いきませんでした。でありますから、当時その時に、コロナ時期に、古田県政は今日まで、政策はいいって言っておられるんですから。政策を良くと、我々議員にとっては政策一番大事なんですから。政策を良ければいいんじゃないかと。そしてコロナが第3波来ておる時に、県民を混乱させることはいかんよと言っても、なかなか理解しておらなかった、今日に至ったと。こういうことでございます。そういう中で、私は、何としてでもですね、古田知事さんに、ご選名を当選させてもらいたい。それは何やと言ったらね、私は、ただ古田さんが好きだから当選するというのはなしに、有権民のため、有市民のためにも何としても当選してもらいたいと、こういう思いであります。とにかく今、大きな問題、コロナの問題もありますが、有権では、その場に鳥インフルエンザ、これも山形で発生して、知事は自ら陣頭指揮で抑えていただきました。しかし、鳥インフルエンザも、今また、猛威を振るっておる。昨日かな、滋賀県でまた発生したという、そういう状況であります。それから無差別。これもですね、有志で発生しました。それをですね、なんとか抑え込もうということで、国に働きかけて、なかなか国の豚のワクチンを打たせてくれなかったんですけども、知事自ら再三再四にわたって国に掛け合って、豚のワクチンを接種するようになると。それでもっておかげで、ずっと抑えることができると。しかし、これも収束しておりません。そしていよいよ、我々の人命に関わる新型コロナ。この対策もですね、相手方もいろんなこと言っておられますけど、私は、相手方は、机上の対策って言ったらいつでも何でもできるんですよ。一番大事なことは、現場の対策なんですよ。いろんな事態が起きたら即、それに対応できる陣頭指揮で抑え込む。これが古田のいいところなんです。1月16日に中国から日本にコロナが入ってまいりました。あっという間に全国に広がりました。我が岐阜県では3月にコロナが発生しました。それでご案内の通り、我が岐阜市においては、コロナがクラスターが発生しましたね。名前言いませんけど、肉屋さんと、それからクラブさんかな、そこで発生しました。それでもってそこで、古田知事が打った手は、ちょうど4月の後半から5月、大型連休に入ります。この大型連休に、そういったところで拡大すると大変だということで、ご協力いただくお店さんには、平均50万を保証しましょうと。こう言って、国が政策打つよりも先現場で手を打った。おかみさんと岐阜県で1万5000件のお店さん方がご協力をいただいた。そのおかげで拡大も防げたと。こういうことであります。それからもう一つはね、利用
床屋さん、美容師さん、これも仕事上、どうしても濃厚接触しますから、その店の方々にもご協力いただいて、保証したと。それから私は本当に一つ感動しました。今、子供たち、学校で、いろんな行事は全部中止、運動会も中止、学園会も中止、遠足も中止、そういう中止する中で、ちょうど6年生とか中学校3年生の皆さん方は、修学旅行ができません。そうするとアルバム一つはできないんです。写真一つはないんです。そういう話を知事が聞いてですね、それは何とかしようと。子供たちの思い出を作らせなあかん。そのためには、一泊なくて日帰りでもいいから、岐阜県の、高山とか白川郷とか、そういったところを子供たちに見せて日帰りでいいから、写真の一枚も撮れる、アルバムを作れるような、そういうことしてやったらどうやと。で、校長会にお話しされた。で、校長会の方は、これはいい話でありますけども、これは多額の金がかかってくる。何がかかるかというと、例えばバスで行く場合は、密を避けなきゃなりませんので、例えば40人乗りのバスやったら、20人にしなきゃならんと。そうすると、どうしても、3台いたバスが6台いるということなんです。5台いれば10台いると。倍いりますから。で、大変だと言ったら、即知事がですね、そんなことは、子供たちが、有権で面倒でしょう。パッと手を打っていただいた。これが私が現場ですよ。現場で対応する勝るものはない。机上では絶対できません、そういうことは。私はそういうことを思うと、本当に今、コロナ第3波、第4波の方、幸せに来るかもわかりません。こういう重大な時期に、200万県民の命を守るためには、現場で数踏んだ古田氏しか私はないと、こういうふうに思っています。ぜひ、皆さん方、そこら辺りをご理解いただきたいと思います。それからもう一つ、これ、事業種のことでありますけれども、長年の半世紀にわたる名鉄高架事業、これもなかなか進まなかったんです。1.9 キロであります。岐阜県と岐阜市と名鉄さんでやる事業であります。1.9 キロのうち 1.5 キロは県がやる。0.4 キロは岐阜市さんと名鉄さんがやると。こういう仕分けになっております。事業仕分け。そういう中でね、昨年の11月19日に三者協定というのを、県と岐阜市と名鉄さん、この3社が調印ができたんです。この調印をするまでが大変です。調印ができなかったら一歩も進まなかったんです。その調印目にようやく結びつけたのも小さなおかげなんです。それは何かというと、今申し上げました通り、名鉄 0.4 キロ岐阜市と名鉄さんやったところで、国の補助金の申請で、どうしても交通量の問題で、規定の台数に満たさなかった予算が獲得できなかったんです。でありますから、岐阜市さんがどうしてもお金が足らないので、なんとかまた県でイベントをもう少し見てもらえないかと、こういう話でございました。県も厳しい予算の中でやるんですから、1.5 キロ目いっぱいでありますけど、それ以上見れんと言っておりましたけど、なかなか話が混乱して進まなかったんです。で、どのくらいかと言ったら、仮設の線路の20億、これが偉いと話してありました。名鉄というのは、今走ってるところを高架するんですから、電車は止めるわけにいきませんから、黒で全部仮設の線路を引っ張らなきゃなりません。その仮設の部分が 0.4 キロのうちに20億かかると。で、なんとか少し面倒見てもらえんかという話でございましたので、知事さんにお願いしてね、なんとか、ここで少し面倒見ていただきたいと。でないとまた戻ってもらうと。って言って、約10億面倒見ていただけるなと。それでようやく調印ができたんです。そして今年の3月に都市計画決定を打った。そうして今、名鉄さんで図面を引いていただいて、来年いよいよ国に相手事業認可と。一番大事な点であります。そういう事業が一つある。それから21号線。これ県庁前に走る21号線。これも約5キロでありますけど、鏡やなくて赤波で止まってしまったの。
あそこの21号線を強化しなきゃならない。これも都市計画を打って40年間放置してた。これをなんとか進めなきゃならない。我が岐阜県の交通事故のベスト10のうち、1、2、3、あそこで事故が起きておる。多くの人が亡くなっておる。岐阜市民の命を守るために何としてでも早く高架したいということで、国の直轄事業でありますけれども、ようやく図面が出来上がって、今、市橋高架やうずら、あそこら辺りに事業説明に入っておる。これも今大事なことです。国の直轄事業といえども、県の負担があるんです。でありますから、これも何としてでも成し得たい。でありますから、私が言いたいのは、短期でできることを長期で買う。ようやくそういった事業をコツコツコツと積み重ね苦しいところ積み上げてようやくここまで来た。その時に向こうのいわゆる新しい風を入れたらまた元に戻ってくるでありますから、何のためで我々ここまで来たとこういうことになるでありますから、ここ2、3人はどうしてもそういった事業、156もそうです、相川町もそうです。そしては岐阜市に県との岐阜市に高速インターが一つまである。これはようやくこのでできる。そのアクセス道路も今、県が一生懸命やっていただいているでありますから、そういった事業をここに3人が一番大事でありますので、どんなことがあっても、もう一期は古田さんに頑張ってもらいたいのが私の信条であります。どうか講演会の皆さん方、今私がお話申し上げたことを、なんとかご理解いただいて、皆さん方に風潮していただいて、ご支援をいただければありがたいなと思います。私も先ほど申し上げました通り、岐阜県民のため、市民のために、今日まで汗をかいてまいりました。これからも、どんなに抵抗があろうと、第一に県民の命を守る、こういう気持ちでこれからも頑張ってまいりますので、どうぞよろしくお願い申し上げまして、私からの県政報告にさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。